それじゃあ先に出るね。はーい。朝活だっけ。いってらっしゃい。いつものなぎくんとさちちゃんって感じだったよ。じゃあお詫びとして今日は私の買い物に付き合うこと。部屋の模様替えをしようと思って。悪いけど今日はちょっと。じゃあまた後で。勉強か。なんで？ほら中間テストも近いしさ。学年1位は私ですが。 Bueno, lo intentamos。 楽しそうだね。お、ついに来たぞ。こんな感じでどうかな。海野くんって頼りになるね。お待たせ。行こうか。なぜこんな単純なことに気づかなかったんだ。調子はどうですか。最悪ですけどこれはこれで。なんだか秘密の会話してるみたいだよね。どうする。他に勉強できそうな場所は。ファミレス、カフェ、いくらするんだ。ねえ海野くん、この後まだ時間ある？ケロクンダルパニコマルチコントローラーで。お待たせ。待ってください。私最近キックボクシング始めてね。ただの趣味だよ。なるほど。Tranquilo, Ned. Piensa en la Biblia. とは言い切れないかも。次見たらビンタだからね。はい。ビンタで見せてもらえるんですか。よし、いつでもいいよ。まだまだ。海野くん、私の本気受け切れるかな。あ、ごめんね、やりすぎちゃった。いや大丈夫だよ、何でもできちゃうんだ俺だって。ちょっと楽しいかも。もう一回打ってみなよ。初めてにしてはいい線いってるよ。La decepción, la traición, amigo。こんな時間までごめんね。いや、こちらこそ。楽しかったならよかったよ。そうじゃなくてさ、本当は俺がリードしなきゃって。違うよ、私が連れて行きたかったの。Eso no me lo esperaba。だってもっと知ってほしいから。じゃあここで。229! エリカちゃん、どうしちゃったのあれ。知らない。バカ。 No te parece eso curioso? ただいま。ナギ君、私とデートしなさい。はぁ、すごいすごい。高いだけでそもそも似合ってなくないか。じゃ、行こっか。この私に服を見繕ってもらえて。Muy bien, y eso qué significa exacto?楽でいいんだけどな。あ、っていうかどういうこと。ああそれね、たまにはいいかなと思って。次のデートプランは一体何を企んでいるんだ。めっちゃ懐かれてるじゃん。ええ、どこが。てかなんでペットショップ。本当は私ニシキヘビも飼いたいのよね。いや、実家に犬みたいなのたくさんいるじゃん。見て、ナギくん、この子も可愛い。キングコブラ、気に入られたんじゃない。 No, gracias. Quiero vivir. 動物もダメか。あ、そっか。もはやデートではなく。絶対いけると思ったのに。何がいける。だってナギくん運動好きでしょ。なあ、なあ、なあ、どう見ても勉強好きだろ。そうなの。じゃあなんでキックボクシングしてたの。私見たんだけど、ヒロちゃんとデートしてるところ。だから何。何じゃないわよ。
好きな子の目の前でそうなるのは当たり前だろ。そういうところがムカつく。アンタレフェレグシアパパ。私には笑顔見せないんだ。今まで瀬川さんとのことは応援してくれてたし、それとこれとは別だったみたい。は？そもそもなんで他の子とイチャイチャしてるのよ。ああ、凪くんは私の許嫁だよね。Vaya, no encuentro fallas en su lógica。それで今日俺を、あれ、ちょっと待って、つまり天野さんは俺が瀬川さんとデートしてる嫉妬したってこと？嫉妬って何？俺のことが好き。アルフィン、セディオコエンタ。ムカついたんでしょ？それが嫉妬。気づかなくてごめん。好きじゃない。まだ。まだ？あ、エリカちゃん、おかえり。エリカちゃん？Eso ha sido raro。いずれ好きになるっていうこと？ナギ君のこと好きになったみたい。俺は天野さんのことが好きなのか。俺には瀬川さんという人がいるだろう。人気者で可愛くて頭がいい、それが好きということ。Yo me he hecho esa misma pregunta。好きってなんだ。ネットじゃダメだ。ありがとうございました。あら、ナギじゃない。手伝いにでも来てくれたのか。いや、今忙しい。いつものイノシシモードだな。確かこの辺。お、ナミエちゃん、何度見ても可愛いな。Es un poeta. Es un poeta. これは。おい、ナギ。何してんだ、お前。ああ、それ。しびれただろ。愛のメモリーってやつだぜ。てか、なんで全部父さんからなの。そりゃおめえ。え？未来ポテンシャル。一目見た瞬間、俺は恋に落ちたね。ナミエさん、今日こそ受け取ってください。あんたに興味ないって言ったじゃん。変なやつ。あれ、できるかな。あーの、了解。そうだ、目閉じてみろ。そして思い浮かべるんだ、お前の名を呼ぶ大切な人は誰だ。どうだ、見えたか。海の凪くん。なあ、エリカちゃん見えたろ。3人見えちゃったんだが。そう焦るなよ。はあ、まあそういうことにしておくか。おだんごおだんごうれしいの、おだんごおだんごうれしいの。